こんにちは、まいです。2月に YouTube チャンネルを開設して約2ヶ月、登録者数が50人になりました。中にはたった50人でお祝いなんてなる方もいらっしゃるかと思いますが、こんなに増えていくものと思わなかったので、私たち夫婦はとっても喜んでいます。1週間前にアップした倉敷の新婚旅行の動画は3日で330人くらいの方に見ていただいて、これプチバズってるよねなんて今時の言葉なんか使った会話を2人で繰り広げておりました。そんな今日は50人の方への感謝の思いを伝えたく、いつしかステーキを焼いた時の動画を添えてお送りしていきます。以前ステーキを焼いてレストランのような食卓が出来上がった際に、夫が良いカメラで動画撮影していたものがあったので、それを使わせてもらっています。なので動画の素材はいつものものよりかなりいいんですよね。撮る人とカメラの機能でこんなにも変わるのかと編集しながら感動しておりました。この50人の方は最初から応援してくださった貴重な方だと思っています。これからどうなっていくか分かりませんが、もしもめちゃくちゃ登録者増えた時も、この初心の気持ちに帰って丁寧にこのチャンネルに思い出を残していきたいです。焼き目が良かった。いや、いいんじゃない。柔らかっ、うん、いい絵やね。本日もご視聴いただき本当にありがとうございました。